いただきます。うまくできたわ。やっぱり山の上はさ、気温が低いからなんか結構暖かいのいけるね、夏だけどね。そうだね。どう？美味しくできた？いやでも疲れたな、さすがに。いやでも汗かいたからポトフが塩分が嬉しい。じゃがいもホックホク。ビールね結構飲んじゃってもなくなっちゃったんで、今日はねこれ持ってきたんですよ。ちょっとこれ分かんないですかね。キンキンだな。今日はねこれを持ってきたんですよ。日本酒。いただきます。ポトフと意外と合うな。うまい。八海山。さあということでテントの中に入ってきました。一応中はこんな感じでございます。でとりあえずコットを広げて、あれはねケンちゃんのトイレシートですね。まあ大丈夫だと思うんですけど一応敷いときました。はい、ヘリノックスコット1ですね。で、コットで寝ようといった感じですかね。ジェイコさんはちょっとまだ片付けしてますけど、自分はねちょっと今からこれを作ってで寝ようと思います。いやー夜は寒い。ではおやすみなさい。
帰るぞ。目的地までおよそ 370km です。5時間35分ぐらい。今何時なの？え、もう1時なの？そうだよ。およそ 5km 6時半着だぞ。左手前方向です。1時なんだ。あ、そう。10時に来てご飯食べて。やっぱりかかったね。片付けに。ノルチューブのこと言ってらんねえな。いやー、まあでもちょっと荷物多かった。撮影道具が多いし。三脚がだって3つあんだよ。そこに GoPro があんだよ。2時間半かかりましたが、片付けるのに。やっと。なんか俺痩せた気がする。あれ？生地？生地っぽいな。生地だ。あ、生地さ。さあ、いかがだったでしょうか。もしよかったらね、こっちの方登録お願いします。じゃあね。